ちは、福岡の七夜、春町一伝の吉住かなです。大河ドラマのお坊さんですね。ランジャタイが出てきまして、夏にさ、キャラ人口白檀の話した、お香の話したの覚えと、うん、でその時にほら国宝のお香香木があるよって言ったよね。あれランジャタイって言ったよね。ごめん、あの時言葉出てこんかったもんね。なんで書いちゃうとか私言うと思ってさ、あれがちょうど出てきましたよ。うん、その行動ではこう聞くようにしてからこう息を吐くよって言うけど、そういう動作はね、わざと新車れんかったけど、なんて言ったらいいかいな、これに取っ手がないと思って、こうその甲がこう入っとって、墨が入っとって、で雲母でね、その貝の細いのでこういうこうプレートみたいになっと、中に墨があるわけよ。中その雲母のプレートみたいなのをそのちょんって押さえて、でそこの上に香木が乗っとって、だけどその温めて香らせるけんよ。ほんと今のアロマと一緒よ。温めて香りが立つやないっていうことね。で何も言わずにさ、そのお香にこの香りちょっとかい聞いてみろって言ってから、その信長が見せる、嗅がさるって言ったら、私この香が好きですって彼女が言うもんやけんね。だけどほやっぱ面白いやつやなっていう、その香木がそのお坊さんもいい香りだって言うわけよ。で名は東大寺ってつけとったらしいけどね。だけどそのお坊にあるって言ってから、私に社長ばってお母さんのお家の方がとんでもないそんなものをね所有しとくなんて恐れ多いけんって言ってから、その返しに来るシーンとかあったりするけどね。ということでランジャタイ出てきました。でそのね、ちょっとごめん、その物はないけど何とも言いづらいっちゃうけど、この雲母をね綺麗に最後調整するときに薬指でちょんって当てなさ、押さえなさいっていうその動作があるって。でそれこそそのヨガの時の呼吸でもちょっとこう肩を鼻を押さえてでこう鼻で呼吸する時のヨガの時も薬指を使えって言ったよね。で薬指が一番多分その力が加わらないということらしいって。なので共通のちょっと薬指、なんか薬指のこう意味があるじゃろうね、きっとね、共通薬指なんですよ。あんまこう人差し指でこう人ばさしたりかとか言うよ、なんかね、なんで人ばさしたりかいかんじゃろうね、やっぱね、挑発処理なのか。だからほら、よう中指立てるよ、あれだ、何意味あれ。こうだからよう中指立てないかなんか、あれどういう意味あれ。お前ふざけんなよみたいな時と、なんかこうほら、あれだから人をこう威嚇するときに中指立てしちゃいだよ。あれだ、どこから来たのあれ。知らない。なんかね、面白いね、こう、こうしたらなんかいろいろ話やし、なんかこう、これはなんかやな、これはブーイングでウィーって言うんですよ、ってね、こっちはイエーイで言っちゃうけど、なんか言うと、まあ、指でいろいろ共通感してくる。こんなんしたら泥棒の意味やしね、こう、手癖が悪い人のこと。なんか、しょうがない、なんか指で。これでこんな意味があるんですよみたいな、これ知ってますみたいな。だから今日指特集インドでは右は正常で左は不常っていうのは、あれ左でそのお尻を拭いたりとか、とにかくその左でその汚いものを触るってことに約束事は決まってるんですって。右とか左とかってありますね。あんまりね、右利き左利きをねごちゃごちゃ言わん方がいいとか言ったから言っちゃうけどね。でもみんなが右手でご飯食べるとき一人だけ左やったらこうぶつかるもんね。ほらね、私お札数えるの左で数えるのは左利きのおじに習ったから左利きなんですよ左で習ったもんやけ。だけどお客様からたまに気持ち悪いって言われたから、すいませんって言って、もう直せんってね、これがね。だけどなんかちょっと左利きの毛があるっちゃうね。親の目が行き届かんかった時のは、なんか例えばパッ とっさに投げるボールの球は左に投げた方が楽とかね、なんかでも左利きの、なんかあれもあるみたいけど、なんか
右脳に右脳には左手がつながっとって左脳には右手がつながっとうけん、逆に右脳を鍛えるために右手でお箸持ってバスが言う人も、なんで左手で持ってるんですかって言ったら、いやあの右脳を鍛えようと思ってって言う人もあって、そんなもんなのかどうかようわからんかったんで、まあ、とりあえず今日6月にお香の話をしてたらちょうどあのランジャタイが出てきました。なんで香は効くって言うて言うて言ったら覚えとう、なんで香は効くのか、香は嗅ぐっていうのやって香は効くって言って、あのね、あのこれがそのお香を言ったらこうやってあの息をまず吸うやない、ね、でその時に吐く息があのでする前にこう耳それにこう耳を傾けとるようにな動作になる前にこう聞くっていうと、こうは聞くって書いてますね。どんな香りなのか嗅いでみたいな。で私あのそれだけはお坊さん羨ましいなと思ったって、この間ねそれテレビ見たらこれはどんな香りなのか嗅いでみたいなと思ってね。時間が経っとう方が香りが良くなるのか、時間が経っとうけもうボクボクで本当は香りはなくなっとうのか、なんか分からんけどね。時間が経ってた方が香りって良いとかやな、ね、でもとりあえずね、あのとりあえずっていう言葉あんまり使わん方がいいらしいけど、私もとりあえずっていう言葉を使うけど、あの正倉院宝物殿みたいなのがもしあった時はあの見に行った方がいいよ。正倉院に入っとその香木の名前何やってたか、一番最初に言ったよ、蘭奢待、うん、じゃあ一応香の香木の一応そのそういうのはお香のいい順にいい順と私が勝手に言う順番が言うてから、あの時出てきたのは白檀やろ、うん、いや白檀した、うん、キャラ人工白檀いいですか、うん、で白檀はね温めんでも香る兼用センスとかそういう調度品とかにも使われると、うん、あの温めんでも香るからねということです、はい、今指つながりで性格やけど取ってしまうけど、あのその V ってね、あのビクトリーってこれあのチャーチルがあの要はヨーロッパであの戦勝記念にあの要するにビクトリーということで、あとだけどこう初めはこう平和を平和の意味にピースサインなのね。だけなんか1980年代までの子供たちとかって今からかあのテレビあのカメラに映してくれたらみんなピースサインするのが当たり前やったったい、なんかそれとなんかねあのサインは V っていうあのスポコンドラマがあって、それでなんか V ってするもんやけだったっちゃけど、今裏 V するやん、あの結構こっちに裏 V するのなんか若い子たちあなたたちの子の誰かしおらんかった子だこう裏 V あのこっちじゃなくてこっち見たことない、これってどういうか知っとう、うん、これね、まあ、要はだけ中指立てるのと逆と一緒で、要するにあのピースの逆やけくたばっちまえって意味だよこれ。だけあの こうするってことはあのちょっとこう相手にあのてめえくたばっちまえっていう意味らしい。だけ私ね裏振りして写真を撮る女の子を見て、あ裏振りとかするっちゃね、なんのどこから流行ったっちゃろうかって思ってた逆に、うん、酒井くんぐらいの年の女の子やったけどね、うん、あのカメラを向けると裏 V をするもんやけ、それはどこから流行ったんだと思ったんだけどね、今ちょうど V ピースサインで調べたら超スレも出てきました、うん、あの中指立てるのと同じみたい、だからあの裏 V したら暮らされてもしょうがないみたいなっていうぐらいあのくだまっちまえって意味らしいです、裏 V はね。であのサインは V はそれこそ一番最初はあのあれです、ラブ&ピースじゃないけどそういうこう平和 のつもりでみんな V を話したんですけどね、裏 V か、いや本当女の子が裏 V した時にはさなんかすごいこうまたなんかこう世の中を皮肉っただっけラッパーとかストリートなんとかかんとかみたいなあのねあの音楽とつって、まあ、誰かがしだしたけんまねしたって言ったんですけどね。
裏向いと中指は横じゃない限り立てん方がいいね。こっちの方で、これはバンコクですな。親しい友人にブーって言うのと同じやろね、きっとその裏向いをね。遠足とか修学旅行でもみんな黄色い帽子かぶった中学生がみんな、あの小学生がみんな V 最初だもんね、私たちの頃。安くて便利な春町 JR 福奥豊線春町駅より徒歩1分、春町質店。